白いふわふわの毛に包まれた葉は、育っていくとまさに王冠のようになる愛らしいボンビシナ、別名白仙冠。原産地はメキシコです。植え付け植え替えは春か秋に行います。根が詰まっている時や水を与えても染み込まない時、葉が黄色くなり落ちてしまった時が植え替えの目安です。乾燥気味に保ちます。土が乾いてから水をあげるようにしましょう。この時株に水がかからないように気をつけます。春と秋にゆっくりと効くタイプの肥料を与えましょう。日当たりのいい場所を選んであげます。強い直射日光には弱いので、夏は半日陰の場所が良いでしょう。また春に突然日を当てると葉が焼けてしまうので、冬も日光浴させてあげます。風通しの良いところに置いてあげましょう。ポイント、高温多湿に弱いので少し乾燥気味に保ってあげる。夏の直射日光と冬の寒さは避けましょう。秋になると紅葉し、オレンジ色の花を咲かせることもあります。ふわふわの葉が可愛らしいボンビシナ、ほっこりとするその姿をご自宅のインテリアに加えてみてはいかがでしょうか。